先日、歴代のアワード受賞者を改めて整理する機会がありました。昨季は2018年の新人王コンビである大谷翔平とロナルド・アクーニャ・ジュニアが揃って MVP を受賞したことが話題になりましたが、揃ってアメリカ野球殿堂入りを果たしている同年新人王コンビは過去に3組存在します。1956年新人王のルイス・アパリシオとフランク・ロビンソン、1967年新人王のロッド・カルーとトム・シーバー、そして1977年新人王のエリー・マレーとアンドレ・ドーソンです。大谷とアクーニャ・ジュニアもこのまま順調にキャリアを歩んでいけば、揃って殿堂入りする可能性は高いと思われますが、この二人は史上何組目になるのでしょうか。動画、ドジャースのロバーツ監督が大谷翔平のコンディションを報告。彼は確実に出場する、次に殿堂入りする、同年新人王コンビになることがほぼ確実なのは、2001年新人王のイチローとアルバート・プホルスです。通算3089安打をマークしたイチローは、次回、2025年度から殿堂入り投票の候補者となり、有資格初年度での殿堂入りが確実視されています。2022年に史上4人目の通算700本塁打を達成して有終の美を飾ったプホルスは、2028年度の投票から対象になりますが、こちらも有資格初年度での殿堂入りは間違いないでしょう。揃って、一発当選。ならば、カルーとシーバーに続いて史上2組目の快挙ということになります。ただし、イチローとプホルスの前に殿堂入りを果たす可能性のある、同年新人王コンビが存在します。1964年新人王のトニー・オリーバとディック・アレンです。3度の首位打者を獲得したオリーバは2022年に時代委員会の投票で殿堂入り。1972年に本塁打と打点の2冠を獲得して MVP に輝いたアレンは、殿堂入りすべき選手という声が高まっています。2014年と2021年の時代委員会による投票では、いずれも1票不足で落選。次回、2025年度の時代委員会による投票で再び候補者となる可能性があり、そこでアレンが当選すれば、オリーバとアレンが史上4組目。イチローとプホルスは5組目ということになるでしょう。2002年以降の新人王受賞者に目を移すと、次に揃って殿堂入りしそうな、同年新人王コンビは2012年新人王のマイク・トラウトとブライス・ハーパーになります。通算ワーがすでに85を超えているトラウトは、今すぐに引退しても殿堂入りできるでしょう。ハーパーは今後の活躍次第ということになりますが、40代になってもプレーしたいと話しており、通算600本塁打や3000安打のマイルストーンに到達する可能性もあります。揃って殿堂入りする可能性は極めて高いと言えるのではないでしょうか。2017年新人王のアーロン・ジャッジとコディ・ベリンジャーにもチャンスがありそうです。ジャッジはどれだけ健康にプレーできるか、ベリンジャーは昨季の復調が本物なのか、といった点がポイントになるでしょう。今季終了後には、もう少しはっきりと見えてくるかもしれません。そして、2018年新人王の大谷とアクーニャ・ジュニアにも十分に可能性があります。大谷は直近3シーズンの歴史的な活躍を考えれば、メジャーで10年間プレーするという最低条件さえクリアすれば、殿堂入りする可能性はかなり高いと思います。アクーニャ・ジュニアも順調に活躍を続けていけば、殿堂入りに値する通算成績を残すことができるでしょう。よって、揃って殿堂入りする、同年新人王コンビは大谷とアクーニャ・ジュニアが史上6から8組目ということになりそうです。